は10分間の不良と OK 復活はなしの業務です。皆さんが使えば2回までとなっておりますので、3回には登ったり突っ込んだりをしないようにお願いいたします。結構何か質問の方いらっしゃいますか？ついてる。大丈夫そうです。少々お待ちください。はい、それでは始めていきます。 A 対 D のフラッグ戦です。制限時間は10分間。フロート OK 復活はなし。それではゲーム開始まで5秒前。4、3、2、1、スタート。3人ぐらいあります。
残酷ないの？多分一人いったよ。